where I used to live. That's where I'm gonna live. And that Matthias Gray's family and your any other son of a bitch is gonna make me leave. Watch your step. ゴリラに使うのもったいないしな。そんなこと言ってる場合でもないか。そっか。鍵と武器が手に入ると考えたら今の現状価値はあると思うよ。うわあ、2階にいるな。もう一回いるし、いるし、あいつアホみたいにずっと同じ場所にいるし。ああ、もう行くか。一回死ぬ気でもう行っちゃうか。もうちょっと俺置いてくのか、置いてかれるような、これもな。いや、だってそっちで気づかれたら、むしろそっちで陽動をかけて引きつけてもらうっていうのも作戦のうちになっちゃうから、まあ、そこでバレてしまった以上はね。それにシフトするのもありかな。ちょっともう行くか。アデュー。あれ、間違えた。ちょっと待って。これスピード上昇大きいな、これ10秒しかないんだよな。もうちょっとくれよ。えい、ママよ、俺はもう行く。くそー、一人置いてかれるのか、これ。なっ、とりあえず殺して。本当には何もできんからな。あと10の利点は動かなくていいよ。うわ、夏だ。どこだ、どこ。食堂、機嫌中、食堂。中。あ、とりあえず殺して。一人下にいるな。めっちゃ張ってる、あいつ。あいつめっちゃ張ってるよ。龍炎そこか。これ、この畑以外に通路ってないんだよね。基本ないですね。基本ないよね。ポンチョ、何かできるならすぐ来てほしい。正面突破もできない。開いてるじゃないか。開いてんの？誰だ、開けたの。俺ではないぞ。とりあえず俺3階でうろちょろしてるから。いや、狙われてる、狙われてる。ポンチョ畑に。もう緊急用のボタン押せばいいかも。ああ、もういいよ、押して押して押し入ってこい。もう俺、自分の部屋を死守するわ。うん、ちょっと俺正面突破できるじゃないか、そこから。頼んだ、それはそれで頼んだ。ここ3階か。今ポンチョが引きつけてればワンチャン回収できるかもしれないから。あー、でも龍炎さすがに実質入るか。うわー、くそ、一発食らった。ちょっと一回待機しよう。緊急の敵が。あー、もう一回押して、もう一回押してから、もう一回その警棒持ってない状態で押してから。あ、そうだ。うわ、バイバイ。あ、まずいぞ、これ。俺も中戻った方が良さそうかな。殺されてはいないけど。とりあえず自分の部屋。あー、怖い、ちょっと待って。怖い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 。
透明化使ってまうかこれ。俺透明化ないからね、ちなみに。正面行くの怖いな、やっぱビビって。正面じゃないところで透明化なしでやってる人もいるんだよ。来てくれよ早く。強すぎないか、ちょっと早く来てくれよマジで。どう行けって言うんだよ。君の陽動が今必要なんだよ。俺完全に釘付けだから。中に俺がいて多少キル取りつつ動いてるってのはもう完全にバレてるから。正面開けたの誰だ今。それ探ってる場合ちゃうで。俺どうしたらいい。畑から入るしかない。正面開けれるのか今実際。1分ぐらいしか閉まるって聞いたんだよ。ちょっと待って早く行かねえと。あれ龍お前の質問っす。危ない。あ、ぶねぶねいた。うわいっくっ。ああ、まずい。この部屋こっちか。ちょっと早く早く来てくれマジで。早く陽動するなり何か。早く来てくれ。ちょっと待って。閉まってんじゃんかよ。ちょっと俺龍炎の部屋にいて、あの後ろにマークされたから早く来て。わし遠いよー。で2人来ると俺もアウトだから早く来て。部屋からしか入れないじゃないか。あいつずっと構えてんだけど何なの後ろ。あー、バイザイも援護来たな。これきつい。早く来てくれ。うわマジか。逃げて。ちょっと待って無理。3人は無理。どうしよう。気まずい気まずい。いやもう行くしかないんじゃない。あ、行くかじゃあ。突撃。危ねえ。相手が龍炎出てる。龍炎いるじゃん中に。マジで。あや、あや、行って行って。死にさらい。オッケーやった。オッケー。よし。ナイス。よしよしよし。今日今日。うわめっちゃ帰ってきた。よかったー。うわ、いっぱい。非常口の鍵が、俺と龍炎のかな、これ。うん、俺のや。ボンちゃん、早く来てよ。何してんの、マジで。マジで何してんの。ちょこちょゴリラ張ってたんだ。知らねえよ。1対1でしょ、そっち。こっち1対3だよ。なんとかして来てくれよ。こっちの身も考えてくれよ。もう全ロストだぞ。早く来てくれないから。別に倒せって言ってないじゃん。陽動かけろって言っただけじゃん。もうすいません。クソ、こいつには頼ってられねえ。もうソロで行くしかねえ。マジか。あいつはもう当てにならねえ。ダガーナイフは全部使っていく。お前の武器はもうねえ。止めが1個しかねえじゃん。あ、1個ありますよ。もうダメだ。ソロ、カムラじゃん。ソロで非常口の鍵で脱出するしかねえ。じゃあ、お互い犯罪者同士だ。おう。仲良くなれるわけなんてなかったんだよ。そういうことだな。やっぱりネは犯罪者だ。自分のことしか考えられない犯罪者同士だったんだよ。そうだったな。それをすっかり忘れていたよ。とはいえ、お互いとはいえだよ、はいはい、とはいえやっぱり一人でやるのはきついんで武器一個持ってって。俺もそこまでバカじゃない。一人でやれるとさすがに思ってない。で、もう正面突破って言ったけど、ポンチョも西か、2回死んだか、あれ1回 か, 1回なんだか、まだ1回か。でこっちも1回だからもう1回死ねるとはいえ2アウトはもう危ないしので、そろそろ物資がなくなっちゃう。そう、なくなるからそろそろもうこの辺でもうクリアするという覚悟で攻めに行かないと後がないから。残りもう多分ね10分ぐらいですよ。この辺で決めに行かないときついんだよな。で正面突破って堂々とかっこいいことを言おうとしたけどもうきついので、はい、どうすっかな。やっぱりチャンスがあるのは非常口。非常口だね。ガンガン殺していく。ガンガン殺していく。あ、そう、結局あのテストプレート今回も含めてやっぱり分かったのは、龍炎の部屋で取るのはいいんだよ、物を、うん、ただ結局取るまでに一回バレるし、うん、あそこで足止め食らって
誰かの陽動必要になるんだよね、結局帰る際に。で結局リスクが高いし2人がかりじゃないと厳しいということが分かったので、もしワンチャンあるとすれば2人でわちゃわちゃやって3キル取って鍵が揃いましたと。で、はい、一応監視側はゲーム的に30秒間リスポーンしないできないっていうルールあるから、その間に非常口で脱出できればっていうのをもうかけるしかないんじゃないか。合点しました。それでいこう、もうそれしかない。もうパンはありったけ持っていけ、もう帰ってくることはないだろう。いや、そうでもないか。かっこいいな。いや、一言一言かっこいいな。もう帰ってくることはない。もう次あるのは、自由な世界か。地下だ。行くぞ。どうせ時間もないんだ。この辺で勝負を決めに行こう。